夏のある日、天気が良かったので西湖の近くをぶらぶらドライブしてきました。大神楓のうまし楽し山梨。こんがみ、山梨大好き元社畜 VTuber の大神楓です。山梨でメジャーな観光地といえば富士五湖。西湖は五湖の中でものどかな場所です。湖畔ではカヌーをしたり、キャンプ椅子に腰掛けて西湖を眺めたり、思い思いに楽しんでる人がいました。腹が減ったのでお店を探して西湖の周りをぐるり。良さそうなお店を発見。そば屋西湖亭か、結構空いてるな。こんにちは。すごくいい景観だ。西湖が綺麗に見える。脱炭そばっていうのを頼みました。お漬物とお豆腐付き。それとせっかくなので鮎の塩焼きも頼んでしまった。昔ね、高倉健さんの来たお店です。高倉健さんのこちらの経営者のお友達なんです。石原裕次郎モナのお友達でよくここへ来たらしい。海田くんまた来てね。お蕎麦も鮎も馬神でした。さて、鳴沢風穴にも行ってみました。せっかく近所なので。穴に入った瞬間に寒い。急に寒くなるのが面白いですね。中はこんな感じなんだ。洞窟って感じ。外のフードコートでトウモロコシソフト、塩をかけたらガチトウモロコシ味。うまがみ。ついでに氷結にも行ってみました。氷だ。風穴とあんまり変わらなかったです。ちなみに風穴の方が空いてました。西湖、景観を楽しむにはとっても素敵なところです。天気のいい日に出かけてみてはいかがでしょうか。動画ご視聴ありがとうございました。山梨大好き元社畜 VTuber の大神楓です。面白かったら高評価とチャンネル登録よろしくね。